ドイツの河川の一覧は、ドイツを流れる主な河川の一覧。ドイツ国内のみを流れる河川のほか、ドイツを源流として隣国へ流出する河川や、隣国から流入して、ドイツ国内を流れ、そのまま海へ注ぐ、あるいは再び他国へ流出する河川も含まれる。人口の運河は含まれていない。河川総延長が 200km 以上の河川を掲載している。国内は、 ドイツ国内のいその他の判例は表の下部に記載。流域の州は下記の略称で記載。長さが 100km 以上の河川を掲載する。流路町は 1km 単位に数値を丸めて記載する。なお、流路町は資料により異なる場合がある。川口市により分類した一覧。長さ 50km 以上の河川を掲載対象としている。 下流から順に記載し、川口、または合流地を以降に記載。は、ドイツ国内を流れないが、支流がドイツ国内を流れるため便宜上記載した河川。オーデル川デンマーク国境からポーランド国境へ時計回りに記載。ドナウ川イン川。ロット川との合流点。ザルザハ川イザル川レヒ川オランダ国境からデンマーク国境へ時計回りに記載。 ライン側、モーゼル側、マイン側、ネッカー側、ベーザー側、エルベ側、ハーフェル側、ザーレ側。ありがとうございます。